すると一同は聖霊に満たされ、霊が語らせるままに他国の言葉で話し出した。使徒言行録2章4節。旧約聖書では年に一度麦束を奉納物として携えた日から7週数え、50日目に7週祭が行われていました。7週祭はギリシャ語でペンテコステと呼ばれ、穀物の収穫の終わりをお祝いしていました。また旧約と新約の間の時代からはモーセが主から十戒を受け取ったことを記念していました。新約聖書ではイエス様が復活された日から50日目に十二弟子たちと共に集まっていた信徒たちに聖霊が下りました。聖霊が下った後、弟子たちは異言や予言を話すようになり、力強く福音を述べ伝えていきました。こうして教会ではペンテコステの日に聖霊によるバプテスマが与えられたことをお祝いするようになりました。私たちの助け主である聖霊様が与えられたことに感謝します。聖霊様によって神様の御心の内を歩むことができますように。